欲しい春の靴編です。靴って何足あってもお腹がいっぱいにならなくって、まるでこうスイーツは別腹っていうようなあの感覚が私の中にはあるんですが、皆さんどうでしょうか。あとはね、あの美しい靴は美しい場所へ連れて行ってくれるっていうあのイタリアの言い伝えを少しアレンジしましたが、美しい場所へ連れて行ってくれるっていうことは、新しい経験をさせてくれたりとか、豊かな人たちと会うことができるっていう、まあ、いろんなものを連れてきてくれるのかなと思うので、あの新しい靴で春を始めるのはやっぱり正しいのかなと思います。まずは、ネブローニです。私何足持ってるかなっていうぐらいあの持ってるんですけど、これあんまり知られてないんだけど、イタリアのファクトリーブランドなんです。であの最高級の革を使って、なかなかないことなんですけど、自社で一貫生産してる、あの革からあとは仕上げまでフィニッシュまで自社でやっているっていうことで、あの例えばいろいろこう情報がシェアされているとか、愛情の細やかさが最初から最後まで続いているっていうような大好きなブランドです。でね、本当に足入れがよくって、私これを履いて靴ずれになったことがないっていうぐらい柔らかい素材と、あとはおそらく日本人の足型に合ってる木型を使ってるのかなと、あの私は思っています。とても歩きやすくて美しい靴です。でこれ春の新作で 48,400円、形としてはあのずっとあるもので、あの私も実際持ってるんですけれども、ライラック色、こうパープルで少しねスモーキーさがあるので、いろんなお洋服の色に合ってくれます。で上はヤギ革を使っていて、後ろのソールは、牛革を使っているので、履いていて疲れない、あとは、ソールが呼吸をしてくれるっていうことで、あの彩色兼備な一足になってます。であのポインテッド2で、尖りすぎず、そして足の指がほんのり見えるちょっと色っぽい感じがあの好きです。抜け感があって、そして足をきれいに見せてくれるので、あの私は実は何色も持ってるんですけど、このライラック色、例えば、パンジーのようにちょっと春の花をイメージするような感じでコーディネートをすると、この、紫色のパンプスが映えるかなと思います。もちろん、ベーシックカラーに効かせるのも手ですけれども、今年はなんか色かける色をあの意識すると、なんか今年らしい着こなしになると思います。なんとなく、なんだろうな、ランチとか、あとは久しぶりの友達に会って遠目から見た時も、あ、なんとなくこうリコグナイズしてもらえるみたいな、そういったシーンで、履きたいなと思います。パラブーツの飴色のローファー、ちょっとねこう懐かしいような印象もあるオーセンティックなあのローファーになってます。でこれあの1908年からスタートしたフランスのパラブーツというブランドのお靴になります。見えるかな、ここにあのちょっとこうタブがねあって、もしかしたら見覚えある方いらっしゃるかもしれないんですけれども、選んだのは本当にシンプルなローファーです。でこれね、あの後ろが、濡れたデッキでも滑らないようなソールになっていて、ちょっと見ていただくと分かるかもしれない、屈曲性がかなり高いんですね。なので屈曲性が高いっていうことは長時間履いていて疲れない、そしてあとは形崩れもしづらいっていう特徴があります。なので少々の雨にはあのそんなに、センシティブにならなくてもいい靴かなと思います。でレザーもあのちょっと硬そうに見えるんですけど、あの柔らかいので素足で履いた足入れもかなりいい一足になってます。 29,700円です。であえて飴色を選びました、黒ではなくって。で飴色は、使えば使うほどブラウンが増していって、どんどんこう色の変化が楽しめる靴なので、黒に近いというかかなり深い飴色なんですけれども、こちらの一足をトラットさん向けに選びました。ちょっと懐かしさもあるローファーが気になっていて、で、デニムをアップデートしたいからなのか、ローファーを履きたいからなのか、どちらが先かは、Nobody knows なんですけど、デニムをちょっと短くカットしました。このローファーとのバランスを見て、くるぶしが見えるだけぐらいまでカットをして、そしてこういったセーラーからの
シャツを合わせてます。なんか例えばお仕事でもう長年ご一緒させてもらってる方との打ち合わせなんかにこういう着こなしでいきたいなと思ってます。なんかいつもデニム履いてるけれどもいつもの奥さんのデニムと違うよねって、あ、足元がローファーなんだっていうような少しこう新しいティップスをお渡しできるようなシーンで履きたいなと思ってます。マノロブラニクのスモーキーブルーのサンダルです。なんて美しい、こんなに飾っててというか置いといて美しい靴があるでしょうか。お値段ももちろん、します。187,000円、ラグジュアリーなプライスなんですけれども、見ていただくと分かるんですが、マノロブラニクのもう永遠の名品ハンギシシリーズの、このビジューをこちらにも採用しているお靴になります。シルクのこの表とあとは足入れの部分もレザーになっているので、やっぱりこう天然素材って呼吸してくれたりとか速乾性が高かったりとかっていう特徴もあるので、本当にこう宝石のような美しさもありながらちゃんと履きやすさも担保してくれる靴になります。でこれもちろん夏はこのまま素足で履いていいと思うんですけど、秋だったりとかあと春先なんていうのは白いソックスだったりとかあと薄手のタイツと合わせても可愛いのかなという靴です。なのでサンダルではあるけれども、まあ3シーズン履けると言ってもいいんじゃないかな。素晴らしい、美しい、憧れの一足です。これね、ビジューがついていて、で素材の美しさもあってドレスアップもできるっていうサンダルなので、歩きやすいんだけれどもちょっときちんと見せたいとか、あとはちゃんとアップデート、情報をアップデートしてますよっていうようなことを見せたいときによく履いています。私実は黄緑を持っていて今年はこの色を狙ってるんですが、歩きやすい、そしてきちんと見えて華やかっていうこともあって、例えば1日こう展示会に回ったりとかファッションのクライアントさんに会ったりとかっていうときにぴったりかなと思います。このサンダルをとにかく目立たせたいので、トップスとスカートは黒でまとめて、もう主役はサンダルっていうふうにはっきりと言いながらコーディネートして、着ていたいかなと思います。ソレルのスニーカーです。可愛くないこれ、ソールまでほら可愛いな。ソレル雪のこうスノーブーツだったりとかレインブーツの印象が強いかなと思うんですけど、実はね私の周りのおしゃれな人がみんなソレルのスニーカーを履いていて、今回どうしてもご紹介したいなと思ってピックアップをしました。で私も冬のスノーブーツを週にもう下手すると3回ぐらい履いていて、それはなぜかというとやっぱりソレル の履きやすさと、あとはとても堅牢性が高い、強いんだよね、耐久性が高いので、毎日履いていてもへたれないし、へたれないってことは自分の気持ちもへたれないっていうか、こういつでも綺麗な状態で履けるっていうのが好きな部分です。カナダのブランドで、15,400円のこのスニーカーを春先はリコメンドしたいなと思います。でもしかしたらこうスニーカー初めてっていう方もいると思うんですけど、靴作りのさまざまなテクノロジーはこのスニーカーにも踏襲されていて、例えば素材使いだったりとか、こういったメッシュの素材使いだったりとか、長時間履いていても疲れなくって快適であるっていうことを追求しているお靴になります。で私が好きなのはこのくるぶしのところがくれているところと、あと後ろの部分の高さがあるところ、これでかなり足はね華奢に、パキッと見えるので、それも好きなポイントです。またねこの色が本当にハッピーでエナジェティックで良くないですか。はい、ソレルのスニーカー一押しです。春を運んでくれそうなこのソレルのマルチカラーのスニーカーは、歩きやすくって軽くって、そしてパッと自然に目に映ると気持ちが上がるので、例えばショッピングの時なんかに履きたいなと思ってます。で、上はあえてエアリーなワンピースを合わせて、スニーカーのこう浮き立つ気持ちをお洋服の方にも投影したような感じにしています。かなり丈が長いワンピースなのでスニーカーフラットな靴と合わせてもバランス
スが取りやすいのと、ソールなんかもちょっと厚めにできているので、セーター化効果もあってとても気に入ってます。